よろしくお願いします。いらっしゃいませです。さあ今日もね、初心者の方、級位者の方にもできるだけ分かりやすく楽しく居飛車を実況していこうと思いますので、ぜひね、高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。さて今回はお相手の方が四間飛車ですね。でこっちが後手番ではあるんですけど、先手番の符号で表現していこうと思います。まあね、そうね、最近というか、もうここ1年ぐらいずっともう雁木を、まあ、徹底して研究してるわけなんですけど、四間飛車とかね、まあ、研究はね全然してないんですよね。なんか実戦で出会ったものにまあ対応していくっていう感じにはなってるんですけど、まあね、この辺で角上がるんかな、ミレニアム目指していくんですけどね。まあ歩突きは銀上がりかな。一番手強いなと思うのは銀、まあでも保留してくるのは別にか。まあまあ銀上がって、まあ、銀冠とミレニアム含みでって感じかな。まあ、これは桂跳ねといて、角頭を守ってます。まあ、銀上がってくるよね。まあ、その銀をどうやって使うのっていうのが結構なポイントで。腰掛けてくれたらありがたいけどね。ここで保留された方が結構嫌なんだよな。保留して、例えば高美濃にして、この歩ついてきて、みたいな方が嫌。あの角を狙ってくるって意味で、中飛車にこう変えてくるみたいな方が、まあ、嫌は嫌なんだけど、あ、そうなんよねそうなんすよね、それが嫌なんだよ。まあ、でも実際問題どうなんすかね、これ歩ついてくんかな。1手2手3手4手かければいいんだけど、そんな間に合う？向こうも、まあ、1手、2手、3手、4手、間に合ってんのかな。まあ、歩ついていきますか。上がってくる。まあ、桂跳ねかな。まあ銀銀の形を作れればと思うんですけど、まああと2手。まあ向こうもね、今突くのは桂馬普通にジャンプできちゃうから、多分歩ついて桂跳ねるまではいかないかんと思うんだよ。風景で金は普通になれちゃうからな。ああ、飛車回ってくんだ。これ、どうするかな。銀、銀、間に合うんだったら行きたいけどな。銀の時に浮いとるから、角はちょっと気になるけど、一個浮けば大丈夫かな。飛車先の歩交換、同歩、同飛車。まあ、取ってさばいて大丈夫だね。まあ、上がるんかな、上がって上がってみたいな形で作っていくんですかね。まあ、上がっていきましょう。瞬間ね、角狭いように見えるんですけどね。まあ、これで一応大丈夫と。で、次は、これ、桂跳ねてきたときに、これ、ついてくるのはあれなんで、まあ、今つくと桂跳ねるじゃん。でここ守るなら銀とか飛車とか回ってくるけど、角一回引いといて上がってきたのに歩つけば桂馬に紐つくから大丈夫。でまあこの場合は多分ね、角追われた場合にここまで引くんだろうな。こっちかな、こっちかな、迷うけどね。で、まあ、仮にこの歩をパックンチョして、同桂、同歩で、同桂、同桂、同桂、
6六歩みたいな感じで桂馬殺しに行くんかなっていう感じなんですけど、そうね、まあいろいろやりたい手ありますよね。まあここ寄っとくんかな、普通にね寄っといて、まあこれで金銀の連結的には最高で、まあ王様は左にも右にも行けるよねっていう感じかな。理想を言えばまあ一個下がってもう一個銀寄りたいんですけど、ここの歩突き、ここの歩突きが気になるな。歩突き下がるんかな、ここまでね。下がって、まあ、次、桂跳ねていくよって感じ。跳ねる、取る、歩。って感じ。これは、なんだろうか。ここの歩突いて、角、ここに転換しようってことだよね。で、その時に、まあ、飛車が睨まれる形になるから、一個下がりたいんだよね。まあ、玉下がって、歩突かれて1個敷いて、角、歩、歩ついて、まあ、同桂かなって感じじゃないのかな。まあ、1個引いときますか、先に。まあおそらくこれは6五歩を突きたいと言ってるんだろうね。ここの歩を突きたい。あー、これ出んのか矢印。ここの歩を突きたいと言ってるんだろうな。端つかなくていいんだったら使わなくていい、その一手を別のところに回したくて。まあできれば、王様囲うんかな。一手二手みたいな感じなんですかね。で、まあ仮にこの歩伸びてきたら、こう、金寄っとくと、こっから逆襲していけるみたいな、6筋から飛車回って逆襲していけるみたいなのがありそうだから、その、まあ、やっぱ玉と金くらいは入れたいかもね。その、この歩伸ばしてくる展開だったら。そうですね。ここ引いといて。まあ、逆に相手から何してくるんだろうか。まあ、一例だけど気になるのは、なんか、桂跳ねることによって、この歩突いたときに、同桂同桂同銀みたいなのが生まれそうなんですよね。それ大丈夫なのかな。同桂同桂同銀で、この銀が今下がれなくなってるから、なんか桂打ちとか桂打ちで銀が死ぬように見えるんだよ。それ歩で支えるんかな。なんかそれ桂さばかしたかなって嫌なんだよな。まあとはいえって感じだと思うんだよな。まあ角狙うっていうんだったら、やっぱりこう桂跳ねて、桂跳ね、桂跳ね、歩突き。で、こう、ここ行きたいっすよね。で、この桂が跳ねてくると、どうなんだろうなーって感じたから、まあ、仮に1個下がるじゃん。1個下がって桂跳ねて、桂跳ね、桂跳ね、歩突きは、この辺いじられたら、ま、こっち行くんだろうな。今ここで行くか、1個下がっておくか迷うんだけどね。いや、これ結構ね、なんかね、桂跳ね、桂跳ね、歩突きで、王様ちょっとなんか当たり強いんすよ。理想を言えば1個下がって仕掛けていきたいんだけど、いや、それだったら飛車の一手は意味なかったかなって感じになる感じもするし、いや、これ、後手番難しいっすね、これ。まあ、1個下がって桂跳ね呼んでみるか、1個下がる桂跳ね、同桂、同桂、歩突いたときに、K があるんだよね。どこに K 使ってくんの？ここの歩突かれたら、まあ、歩ついて下がって、同桂同桂同銀、銀打たれて、歩へ支えるのは角が効いとんか。今行くと、桂跳ね桂跳ね歩突き、桂跳ね桂跳ね歩突きに、相手から、まあ仮に桂跳ねてくるとか、やってきたとして、桂跳ね桂跳ね歩突き桂跳ね、まあ、それは取って下がって桂打ちが入るよね。まあ、あとここまで歩が伸びると角がこっちビュンって飛び出す手があるから、ここの歩結構突きにくいのか。歩突き角飛びでが桂に当たったりするから、それやばいのか。なると待てよ、読み直そうか。玉入り、桂跳ね、
ケイハネ、歩ついて、歩つかれて、取って下がって、飛び出せってがあるから、飛び出して取られて取っては、さすがにやと思うから、下がれるな。まあそうっすよね。で、跳ねて。ここで無視する手はでも読み抜けがあったか。普通取ってくるって思っちゃったんだけど。無視してこの辺行かれた時に、まあでもそれは一回取るか。まあこれは、今働いてる駒何ですかって言われたら多分角なんだよね。で、その角を攻めるためにこの歩が邪魔で、で、桂馬、で、食いちぎって、まあ、取って、その、地点、攻めていこうって感じなんだろうけどね。やっぱり、ここの歩突きは、一回、こう、角出が、当たると思うんだよ。だそれは先手取ってるようで逆先取られるような気がするんだよね。まあ、取るのは歩突くよな。取るのは歩ついて、歩ついて取って下がって角飛び出して、まあ、切り合いはないとして、じゃあ受けるのって話やん。で、まあ、それもね、まあ、一回取るんだろうけどね。まあ、一回取るよね。まあ、取るよね、一回。取って、で、飛び出し。まあ、銀取ってもいいけど、桂馬ください。飛車と銀と両取りさしてって言ってるんですよね。まあ仮に、まあこれ桂守るなら飛車寄るか銀寄るかなんだけどね。銀は飛車の可動域狭くなっちゃうから多分飛車寄るんだろうな。で、同桂、同銀かな。で、次香取るぞってなってるから。いやーこれだってこれ仮に切り合いとしてこれ取って取って飛車取ってん取って取って飛車取ってと金作って桂に当たっとるけどって感じやろ。まあ飛車寄りが第一感なんだよな。飛車寄り2四歩も入れたいけど飛車寄り2四歩か桂かなんだよな。飛車寄って2四歩取られる取る。まあ銀の代わりに突破できたよねというふうに見ることもできるが、ここで2四歩か4五桂かなんだけど、まあ2四歩なんかな。第一感はこっちだったけど、飛車使わんと加点説はあるんだよな。迷う。まあちょっとこれ検討しましょうか。2四歩か4五桂なんだよな。2四歩、銀取られる、歩なります、飛車下がるんかな。紐付けたよって意味だったら、まあ、下がるんだろうかな。で、と金入る。銀当たります。歩ついて、取って、下がって、取って、銀に当たっとるやろ。それは嫌よね。そっちのルートで全然いけそうな気がするな。まあ、仮に4五桂の方は取って同銀の時に、まあ、桂馬はさばけたけど、銀は助けれたけど、まあ、なんか出っていう感じがするからな。まあ、普通、まあ、でも2四歩なんだろうな、多分な。2四歩でしょうね。まあ、なんか棒銀っぽい感じもするよね。ああ、そうかそうか。まあ、一回は取ってくると。まあ、そしたら、飛車走らずに、これは桂跳ねるんかな？跳ねて、みたいな感じ？で、これで、角のラインのおかげで、これ銀が、救えそうな気がする。カチン。跳ね違いはさすがに三三桂なる入るんで、まあ、比較的うまくいってる序中盤に見えるんだが、まあ、これも取るんでしょうね。まあ、取って。一応、強敵残っとるし、銀も角のおかげでまっすぐ進めるし、角成りは別に怖くない。飛車も走れるし、まずまずの展開だとは思うんだけどね。
まあ仮にここで相手何すんのっていう話っすよね。まあちょっと気になるのはやっぱ桂打ちとか歩打ち、まあでも桂打ちは銀取りたいって言ってるように見えてって感じ。桂打ちはまあ一回上がるんかな。で歩打たれて下がっちゃっていいのって話。いや歩打たれたらこれ食いちぎって取って取ればいいのか。残り時間にも気をつけてね。今歩打つのは香車取れるし、だから銀がこうなんかまあ桂とか打たれて銀が影になってる時に歩打つのはわかるけどね。20秒1。歩突き、まあそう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 、読みが合いますね。まあまっすぐ行くんかな。か、まあまっすぐだろうな。まっすぐ行って歩、まっすぐ行って歩、取って取って取って、成り込まれて取って。か、その桂馬こっちに跳ねる分には怖くないよって言って香車取るか。まあでも一貫はこっちやからな。で、おそらく歩打ってくるんでしょうね。ああ、そうなんだ。そって取ったら、なんか、桂馬空振りしてませんかって話に見えるんだけど、飛車さばいてくるのかな。ああね。まあ、だったら香車取っといてって感じだと思うんだけどね。ここになるよりは多分香車取りながらの方がいいと思うんだよな。まあまあ、香車取りますか。でなってくるの。さあこの辺からよ。なんとなく橋行きたいけどね。橋ついて同歩に桂打ち、角どっか避けるみたいな。2歩あるからね。で俺これ馬ここに引き返す手がこの橋に効いてくるから、まあ橋かなと思うんすけどね。瞬間何得？桂を拾ったよね。で、桂は自分のやろ？銀は自分のやろ？銀と桂、銀と桂は自分ので、桂香、あ、桂もこれ自分のか。強毒ぐらいか。3、4、5、6。まあね。で、桂打ちかな。垂らすか桂打つか迷ってる。歩を使うんですかって話があるから。残り時間にも気をつけてね。叩いて同香、叩いて同香。で、まあ同玉は無理やから、まあで、桂打ち。10秒。ああ、叩くんだろうね。歩切れは、もうしゃあないんじゃないかな。20秒。で、叩いて。で、桂打って、みたいな。10秒。か、あえてここで桂打って、角どこ行くのって一回聞いてからにするか。こっちに来るのがね、なんか防御っぽくて嫌なんですよ。なるのは怖くないかな。なるのは、歩叩いて同香に、10秒。もう一歩一応落ちてるからね。1、2、3、4、5、6、7、8、あー受けてきたか。となると、まあ、これは垂らしますか。垂らして取ったら桂打ちかな。20秒。1、2、3、4。まあ取らんかっても銀打ちがあるからね。1、2、3枚効いてるところにって感じだから。あーねー、これで1、2、3、4枚効いてるからってことね。まあ今のうちに桂打っとくんかな、とりあえずね。打っといて、ちょっと手渡して何すんのみたいな。20秒。1、2、3、4、5。で、攻めてもらったら駒手に入るから。10秒。そういう感じでいきますか。10秒。1、2、3、
4、5、6、7。まあ馬帰ってくるんだろうな。角が防御に効いてるけど、馬が微妙やからな。これ歩で止まって歩叩かれる方が嫌な感じがするんですけど、どうなんですか。どっちがいいんですかこれ。20秒。1。どっちもどっちやな。3、4、5、6、7。いや、こう取るか。いや、叩かれるのは怖くない。まあ歩が1枚入ったからこれな、次歩成りがあるかな。10秒。歩成り同香桂成る。角でも桂でも取ったらこれなんかとりあえずピョンって飛ぶ手があるから、いや違うなこれ。まあそれは避けるけどね、一回歩は怖くないから。まあ一回避けた後にこれ歩成りがいいのかぶち込む手がいいのかっていう感じかな。銀ぶち込んだとして同香、逃げるのは香取れるし、銀で香歩成る経験、まあまあぶち込みかな。ぶち込んでってまあ中央に逃がす感じになるんだったらやっぱ飛車走っていけるからって感じじゃないっすか。10秒。それはなんかちょっと重い気がするけどね俺は。10秒。10秒。1。歩成りかな。3、4、5、6、7。歩成り同香歩かな。一応中央からバラバラってできるよね。まあ取られて同銀。10秒。まあ同銀でもう一回絡みついてくるんだろうけどっていう。10秒。まあどっちみちやったもんな。まあまあそこはここ歩なっといって何で取ってもきついでしょう。逃げ出すの？銀あるからな。10秒。走ってって中央結構やばそうにも見えるけどな。まあ取って、跳ねて銀中央、跳ねて銀中央で飛車走ってって次王手入りますせ。歩、10秒。金は落ちとる。20秒。1。まあ普通はこうかな。銀打って銀まで決めとくんかな。やっぱり20秒。1、2、3、4。決めといて中央行くでしょ。で香車あえて打つか。で歩打たせてみたいな。今日打ってこっち行って走って取ってな。20秒。1、2、3。いやー分からんなこれ。6、7、8。まあ負けたら負けた時ですねこれは。10秒。
金取られたらどっちだ？同銀か。それはね、走ってどうなんかなと思ったんだけど。10秒。20秒。1、2、3、4、5、6、7。いや、わからん。まあでも走って勝負か。でもそれやったらなんか普通にね、これ香車取られたからな。10秒。いや、ここに歩打たれるのが嫌なんだよ、香車取られて。20秒。あ、そっち？あ、大手で取りたいってこと？まあまあ取るけど、取って香車取って歩成ってくるってことよね。金だから、あーね、いや、それはね、金打ちじゃない？金打ちで剥がされても別に怖くないし、金打ちか？ああ、金打ちじゃないかな。金打ちで仮に取って取って金打たれても避けとけば別に大丈夫だから。10秒。1、2、3、4、5、6。いや、一回後手か。で、どうすんのって聞こう。打つよね。で、金ベチャッと打っちゃって、遮断して、で、銀引っ掛ける手があるから、20秒。1、で、まあこうかな。多分ね、ここ走り寄ってないはずだから、金と銀だけでしょ。だけどブッチ同香は、ブッチ同香金打ちは上がってって耐え足で香が効いてくるから。20秒。いや、結構悩ましいなこれ。2、3。結構怪しいなこれ。まあまあ、それは取って、それ抜かれるくない？大手で抜いて馬で戻ってきて、20秒。1、2。まあ抜くわな。で、また竜に当たっとるよっていう感じかな。まあこうでしょう。で、こう、王様が囲いの外側に出ちゃったから、これでどうなんって感じなんだけど。10秒。当たっとるしね、また。20秒。1、2、3、4、5、6、7、8。同香かな。同香が詰めろでしょ。10秒。まあ銀、いや金がいいか。金打ってこっち行って。20秒。詰めろではないのか。2、3、4。まあまあ取って。あ、まあ飛車打ちから簡単か。飛車打てばいいのか。飛車打ち下は金でしょ。だからこれ多分遮断せないかんのだよな。で、ここで、なんか飛車でっていうのは別に大丈夫だから、金打ちで大丈夫かな。まあ、取って。とりあえず、この香車は、馬が効いてるから王手で抜けないから、まあまあ取って。いや、待てよ、これ。歩打った瞬間にこれなんか飛車打てばここに合駒せないかんよね、みたいな話になるから。10秒。
そう、止めたくなるんだけど、飛車打ったらどうすんのこれ。逃げるなら下なんだけど、金打ちで合うじゃん。まあ、角でもいいかな。だから、飛車打って上は金で合うだから、飛車打って飛車打たなきゃなんないろうけど、金打つやん。飛車打って飛車は金でしょ。で取って取って金で弾こうとしても金ベチャッとされちゃうと、金か銀かベチャッとされちゃうと困るから、多分金とか打つんだろうね。まあまあ銀でもいいけどね。でじゃその駒また狙われるよねって言って歩打つんかな。歩って詰めろでしょ。詰めろよ。歩で飛車成りが詰めろやから、歩でどう玉ってこと。いやー強者打つ、いや金か、金か銀か打つよね。打って下がってベチャッといって、20秒、1、2、3、4、5、まあこうかな。10秒。おとなしく金とか受けてくるのはだってもう言って言ってじゃん。はい、あらした。はい、いいから。じゃあ今回ね、ミレニアムの戦いやっていきました。ぜひね、高評価チャンネル登録していただいてですね、次回の対局も楽しみにしていてください。ということで本日もお疲れ様でした。お会いしましょう。